はい、それでは、表題の論文について、名古屋技術科学大学の自然言語学研究室組澤由紀が、文献紹介させていただきます。今日紹介する論文は、プロバビリスティックファーストテキストフォアマルチセンスワードエンベディングすいません、ということで、ACL2018 の、論文になっています。キーワードとして、分散表現とかガウシアンミクスチャーとか挙げてるんですけど、概要としては、ファストテキストのモデルと、ガウシアンミクスチャーによる、単語の分布の推定っていうものを、組み合わせることで、複数の語彙に対するベクトルを、分布という形で推定できるようにしました。で、ワード2ベックなどに対して単純にそのガウシアンミクスチャーを適用するよりも、その単語類似度などにおいて、タスクにおいてですね、より良い精度が得られたっていうのと、ファストテキストを適用したことによって、道語に対して、ベクトルの予測ができるようなモデルっていうものが、今回作成できています。はい。で、まず導入から順番に説明していくと、ワード2ベックや、ファストテキストをはじめとする、さまざまなその単語ベクトルを研究する単語ベクトルを、獲得する研究っていうのは、盛んなんですけども、その研究のほとんどが、単語ベクトルっていうものを、点として推定するものでした例として挙げているようなものがこちらになっているんですけど、どちらも例えばワード2ベックであれば、単語例えばドックっていう単語があったら、そのドックに対して、一つのベクトルっていうものを、獲得できたと思います。はい。で、じゃあ、それが語義レベルになったらどうなんだみたいな話ですね。例えば英語のバンクっていう単語であれば、川のその土手のことを表しているのか、銀行のことを表しているのかっていうものを、分けるっていう意味で、それを語義ベクトルとして点で推定する研究っていうものも、MSSG や MUSE っていったものをはじめとして、様々な研究が存在しますと。で、ここでその一番最初の導入の部分で、単語の分布を推定するみたいな話をしたと思うんですけど、じゃあ単語ベクトルを点ではなくて分布で推定する研究っていうのはあるのかっていう、質問に対しては、あるっていうのが、答えとして、あって、ワードリプレゼンテーションビアガウスチガウシアンエンベディングっていうことで、単語のベクトルをガウス分布で、推定してあげるっていうような、研究になっています。で、それが、この図で言うと、下の部分で、今までは単語を点としてしか推定していなかったので、その語義の広がりみたいなものを表現できていなかったんですけど、それが、そのガウシアンあれですね、ガウス分布を用いることによって、ロックであれば、広い意味を持っている、でポップとかジャズとかそういう音楽に関連する狭い範囲での語義であれば、分散が少ないっていうような形で、その単語の分布を推定することができるようになりましたと。で、それに対して、じゃあ語義の分布を推定してあげるっていう研究が、あります。で、その研究は、マルチモーダルワードディストリビューションっていう、論文で挙げているんですけど、筆者らがその語義の文法を推定するっていうモデルに対してファストテキストを適用してあげたっていうのが本論文の、概要になっていますと。はい。で、そのマルチモーダルワードディストリビューションで、推定するその複数の語義の分布っていうのが、こういう感じになってますね。ロックであればその石っていう意味と、音楽のジャンルっていう意味があるので、当然ミュージックの中に内包されるロックっていう一つの単語の分布と、石っていう意味を持つロックの分布の2つに、分けることができますと、というような形で、この上の方の分布を、推定してあげようっていうのが、この筆者らのこの論文の、前のその前提となるマルチモーダルワードディストリビューションの、概要になっています。で、ちょっと少しだけ理論の方を説明すると、マルチモーダルワードディストリビューションでは、単語の分布にガウシアンミクスチャーを適用しているので、単語のミューっていうのが平均で、シグマっていうのがその共分散行列なんですけど、W 単語 W の、語義 I の、平均と、その分散から、単語の分布が出ますね。で、その単語の分布の質
現確率みたいなものがここになってるんですけど、ここの掛け合わせの足し算がその確率関数になっているっていうようなものになっていますと。で、まあ、当然ワード2ベックは、周辺単語をまあ予測してあげるっていうモデルをまあ元にして作られているので、まあ、それを元にして、そのエクセプティッドライクリーフットカーネルっていうものをまあ定義しています、筆者らは。でここでの E っていうのが、まあ、F と G、 さっきのその F っていう関数がまあこれで、まあ、その単語 F と単語 G に対して、まあ、それの積分を取ってあげたものをそのまあエクセプティッドライクリフトカーネル、つまりその誘導ですね。でまあその蒸気に対して対数を取ったもの、その対数誘導をまあ目的関数のまあ一部としてまあ使っていますと。ちょっと説明分かりづらいかもしれないですけど、でまあ、目的関数がまあこういう風になっています。まあ、これ見てもらえば、まあ、分かる人は分かると思うんですけど、まあ、単純にその周辺単語、まあ、特定の単語とその周辺の単語ですね、周辺の単語の出現の誘導は低くしてあげて、ネガティブサンプリングでそこに出てこないような他の部分からサンプリングしてきた単語に対しては誘導もう足してあげることで、で、まあ、これを最小化してあげればその単語ベクトルの分布っていうものをまあ推定できるんじゃないかっていう考えですね。で、まあ、今まではそのマルチモーダルワードディストリビューションの話をしていたんですけど、まあ、筆者らがそこに対して、まあ、ファストテキストを組み合わせたってことで、まあ、やったことはそこまで難しくなくて、まあ、例えばビューティフルっていう単語の3グラムであれば、まあ、先頭と後ろにその記号をつけてあげて、まあ、こういう3グラムを取得することができますと。でこういう3グラムの3グラムの、ベクトルを、まあ、保持しておいて、まあ、それらの足し合わせと、まあ、普通にビューティフルの単語ベクトルの足し合わせっていうものを、まあ、平均してあげたものを、μW、さっきのこの、この式でいうとここの部分ですね、この部分にまあ適用してあげたっていうのが、まあ、本論文の貢献みたいな部分になっています。まあ、例えばそのビューティフルであれば、そのなんか各 n グラムの単語ベクトルの足し合わせ、単語ベクトルじゃないですね、サブワードのベクトルの足し合わせでビューティフルの単語ベクトルを作ってあげて、でそれの広がりをまあ推定してあげるみたいな感じの論文です。はい。で、まあ、実験設定とかちょっともろもろ飛ばさせてもらって、先にその、まあ、じゃあ実際にそれを適用するとどういう結果が得られるのかっていうのが、まあ、この図になっています。まあ、一番最初の図で説明したようにロックっていう単語であれば、音楽の意味を持つロックっていうのがこのロック1になっていて、まあ、パンクとかインディーとかっていう単語がまあ取得できていますと。で一方で岩の方であれば、まあ、ロック、ロッキー、マトロックみたいな感じの、まあ、あの単語がその近くに来ているっていうことがまあ分かりますと。で、まあ、下の方は普通のワード2ベックのモードで、すみません違います、そのファストテキストを普通のガウシアンミクスチャーではなくてガウス分布で推定したもので、まあ、広がりっていうのはまあ考慮できてるんですけど、まあ、結局はそのニアレストネイバーっていう近くに出てきた単語はまあごちゃごちゃ混ぜになっているっていうのがまあ現普通のガウス分布で推定した場合のまあ結果ですと。で、まあ、筆者らは、まあ、これだけだと定量的な評価に、定性的な評価になってしまうので、まあ、定量的な評価として SCWS っていうデータセットを用いた評価っていうのを行っています。でこれは、まあ、例えばなんかイーストバンクオブなんちゃらかんちゃらっていう文章とそのベーシスオブオールマネーラウンディングっていう文章が2つあった時に、まあ、それらの単語の類似度がどれぐらいですかっていうものをこう評価したものがいっぱい入っているデータセットで、まあ、それを、人手で評価した場合の並び順とコンピューターで評価した時の並び順が、まあ、どれぐらい一致しているかっていうその類似度順で並べた時の順位相関係数によって、まあ、その得られた単語ベクトル の定量的な評価を行ってあげようっていうのが、まあ、このタスクになっていますと。で、まあ、数字は高ければ高い方がいいっていうような、まあ、尺度になっていて、まあ、この結果を見るとその一番下の PFTGM っていうのがその
その筆者らが今回提案したモデルになってるんですけど、まあ先行研究のステートオブジアートとまあ同等の精度をまあ得られているっていうことがまあ分かりますと。でもこのことからまあかなりいい精度で5ギのベクトルを取得できているっていうことが分かります。で、じゃあファストテキストを適用した効果っていうのはあるのかっていう部分に関しては、まあ、低頻度語に対してもサブワードを共有するっていうのがまあファストテキストの特徴になるので、まあこの例であればアブノーマルっていう、まあ、比較的出てくる単語に対してアブノーマリティっていう、まあ、低頻度語でもサブワードを共有することによって、まあ、似たような意味のベクトルを得られているっていうことがまあ分かります。なので、ファストテキストを適用することによって、まあ、低頻度の語義のその分散分布も、まあ、比較的適切に推定できているってことが分かります。はい、まとめです。まあ、ファストテキストとガウシアンミクスチャーを組み合わせることで、まあ、低頻度語や未知語に対しても、ベクトルが得られ、かつその語義の分布っていうものを推定するようなモデルを提案しました。で、まあ、単語類似性の評価において、まあ、ステートオブジアートと等しい精度を記録しました。で、まあ、筆者論文中で、計算量が非常に多くなってしまって、時間がかかるっていうことをまあ言っていたので、まあ、これらの計算の近似などが今後の課題になるかなというふうに思います。以上で発表を終わります。